ジ自分のくしゃみコンプレックスなんだよね。ヘッキシュンフユーンみたいな。このさ、フユーンをどうやって抑えるの？くしゃみにコンプレックス。そう、可愛いこぶってんのって言われてから余韻を出すと可愛いこぶってるって思われるんだと思って、一回その人前でくしゃみするときに変えようとしたの。ヘッキチュンあーをなしにしたらヘキチュンフンってなんかなって、四方八方に鼻水飛んでったことあるんだよね我慢した分鼻水が外に出るね、バッチリとか汚いって言わないでよいやじゃ努力の結果やって。鼻水をまき散らしたって言ったけど人にかけてないからね。全然そんな至近距離で鼻水ぶっぱしたわけじゃないからね。はじめまして、おすすめから来たらいきなり鼻水の話でした。やーちゃんのいいとこみんな言うんだ。くしゃみと鼻水やかましいわ。おい勘弁してくれ。そんなみんながたくさん言ったらサジェストにうぬいは鼻水とか出てきてしまう。やめてほしい。鼻水系 VTuber やだよ。おもろいんで登録してありがとう。これからも鼻水こすってくわ。別に汚い意味じゃないよ。みんなにこするとかそういうんやなくて、鼻水の話をこすっていきますって話ね。